らなかった。 If this judgment sounds severe, look at guilt eels, which have this week been climbing again. これもね、分かんなかったんだけど、この判断が厳しすぎると思うのであれば、サウンド、そういう感じがする、そういう感じ雰囲気がする、厳しすぎると思うなら、 Look at guilt yield。 このギルトイールドって分からなかったの。ギルトってね、英国国債のこと言うんだって。ギルト、で英国国債の金利を見ろと。でそれは今週再び上がり出してきている。 5% になったね、これな。これどっかに図があったような気がするんだ。あ、これこれこれ、ガーベントボンドイールド、だからギルトイールド、ガーベントボンドね、ギルトで、これ30年ものと10年ものあるけど、だから10月 5% までいったでしょ。で9月は 2.5%、 8月 2.5%、 倍ぐらいになっちゃったね。でこれで大騒ぎしたわけだな。で One problem is financial stability。 一つの問題は、あの金融のスタビリティは安定性、安定性。 The Bank of England has twice widened its emergency bond buying program to try to prevent a spiral of forced selling of assets by pension funds。 ペンションファンドって年金基金、あの多分一番大きな国債買ってる組織だと思うんですよ。でイギリス銀行が2度ね、 twice 2度、緊急の国債買い入れプログラムをワイドに、拡張してきた。でどうしてかというと、年金基金によって資産の強制フォースセリング、強制売却のスパイラル、ぐるぐるスパイラル、あの強制売却のスパイラルを避けようとして。で多分ね、これはペンションファンドというのは、例えば国債の価格がどれぐらいかある程度下がったらば強制的にそれを売るというふうなプログラムが組み込んだんだろうね、きっとね。だからフォーストという単語を使ってるんだね、強制売却という言い方してるんだ。あれ7倍ぐらいかけてたんですよね、確か。あ、そう。で急落した時にそのマージンコールかかってみたいな、そんな話だったような気が。曖昧ですけど、かなりレバレッジ、ペンションファンドの口に限ったみたいですね。相当売ったみたいだね。あ、はい。それをだからイギリス銀行が買い支えた。で次はそういうこと言ってて、 As a sign of markets continuing unease, Sterling slid when Andrew Bailey, the bank's governor, said on October 11th thatPurchases would end as planned 3 days later。 ここでね、市場の、継続 した継続しているアンニーズだから、緩和してない、だから緩和してない、なんて言ったらいいのかな、緩和してないんだけどの印があるので、日本語だったら緩和してない、なんかここでは不安、心配だから、市場の継続した不安の兆候として、スターリングってのは、これはポンドのこと言うんだよね、ポンド、ポンド、スリッドはね、これは下落する、スライドですね、スライド、過去下落した。でアンドリュー・ベイリーっていうのは英国銀行総裁が11月11日に言った、何を言ったかというと、国債の買い入れは、パーチェスは、計画された3日間、だから3日間の後に計画的に終わるだろうと言ったわけだ。 The purchases would endas planned 3 days later、 予定の3日間を過ぎたら購入は終わるだろうと言ったんだ、言ってしまったんだ。そしたら Officials
had reportedly been briefing bankers that they might be extended after all.、うん、オフィシャル、当局はレポート、報告によると、銀行家たちにブリーフィング、説明した。何を説明したかというと、イギリス銀行は、アフターオール、結局、購入を延長するかもしれない。要するに、国債がさらに下がっていったからね、慌てて3日後に、国債の買い入れやめるって言ったら、さらに下がってきちゃったから、慌てて、買い入れを継続するっていうふうに、当局は、銀行家たちに説明したって、そういうことだね。